いい、見てなさい。まず一瞬中を見て即閉める。そして今見た残像で取りたいものの位置を確認するの。残像で？シュークリームは確か上から2段目の左側ね。確認したら次の1秒で手だけ入れて出す。ほらね、いい？わかった？無理だっつうの。